税っていうのは人ごとで計算しますので、例えばご主人がですね財産を持っているのであれば、ご主人の相続の時はご主人の名義の財産だけを合計してこの判断をすることになりますし、一方で皆さんご自身の財産については皆さんご自身の財産についてだけで計算をすることになりますので、これも一つ知っておいていただくといいかなと思います。ちなみに補足ですけど、生命保険のところに500万円かけるって式が書いてあるんですけれども、これは何かっていうと、全部の財産を合計していくときに、例えば預金の1000万円だったら、1000万円で足し算されるわけなんですけれども、もしこれが保険であれば、この500万円かける法定相続人数、例えば亡くなられた方がお父さんで、奥さんと子供2人が相続人で、全部で3人の法定相続人だったとすると、3人かける500万円で1500万円までは引けますよっていう、こういった話ですね。これがよく保険が相続税対策に使えるっていう言われる理由の一つです。もらう側としては同じお金ですからね、同じお金が例えば1000万円もらえるにしても、1000万円足し算されて相続税の計算に組み込まれちゃうのか、それとも税金はここに対してはかからないのかという大きな違いがありますので、これも一つ知っておかれるといいのかなと思います。